やばい。あ、ちょっと、めっちゃ恥ずいんだけど。ちょっと無理。あと端末の嫌なとこってさ、ミュートがさ、全然できないのがさ、本当に嫌なんだけど、本当に嫌なの。マジで無理。ちょっとほんと嫌だな。でも、くしゃみほんとに、もう、ほんと無理。ここ最近で一番恥ずかしいんだけど。はあ。